数々のグレートゴール。まずは94年6月15日アウェイのジュビロ磐田戦、ラストマッチにジーコ自ら決めたこのゴール。もう少し左サイドを叩いた、そしてセンタリングゴール前、ジーコのシュート、ジーコ素晴らしい、ファインゴール。最終戦でも見せてくれます、ジーコ今シーズン5点目、全くのフリーでした。